おはようございます。今日はね、朝からちょっとチェーンソーを用意して、今から山の中に薪を取りに行きたいと思います。今間伐がされてるんですけど、そこの、林業をされてる社長さんと、そこの山の持ち主の地主さんが、山の中に捨ててしまうような木っていっぱいあって、例えばこの木でも、この辺これぐらいだけが売れる商品で、下の根っこの部分とか上の先っちょの細い部分とか、これって結構ゴミで持って帰っても売れないから、木チップにして売ったりっていうのもできるんですけど、まあそんな、もうそれをやってる手間の方がお金かかっちゃうから、もうそんなやらないって言って捨てちゃうんですよね、山の中に。だからそういったものを欲しいと。全然その薪にしたりとか、使い方は全然まだまだできるんで、そういう木が欲しいっていう話をしに行ったら、持ってていいよって言ってくれたんで、だから今からちょっと行こうと思います。よし、取ってきました。ちょっとまたね、どんなところに取りに行ってんのか、また明日行けるかな、明日行けるか分かんないですけど、明日行けたらまた取りに行って、でどんなとこからこうこれをもらってきてるのかっていうのもまた撮影したいなと思います。めちゃくちゃあるんですよ、こんなね、丸太、これヒノキなんですけど、これで何かアスレチックとか、なんかこう遊具を作るとか、まあ薪にするとか、木はね何かしら使えるんで、本当にありがたい。これがゴミってもったいないな。でもまあこれを持って帰ってくるのにもお金はかかるし、まあこれを売ったところでそんな大したお金にもならへんし、なんかね、なんか有効的に使えたらいいな。よし、もらってきた木がこれ、節が多いゴミの部分ですね。それを今秘密基地を作ってます。いいんちゃうこれ。やめて、これ囲われたら結構いいんちゃう。完璧ですね。完璧。親の協力のもと秘密基地を作るって。まあ、ここに、やめて、はい、2階建てみたいでした。2階建て。ここに板っていうか、うん、ここでもなんか座れるように、あこう置いて、ある。なんか子供って上で玉の好きじゃないですか。そうやな。そうやな。今も上やし、これ地べたより。そうそうそう、だからここで溜まれるように、うん、ちょっと狭いけど、屋上、屋上、屋上、いけるかな、いけ、ここ前にちょっと紐を用意してなかったから、紐を買わなかな。ほら、こんな感じでいけるもん。うん、ね、紐、あ、もう紐なくなったんですか。いや、ある、この細いのやつあるけど、これこの細いの頼んないからね。きつく引っ張ったらちぎれるし。あ、ちぎれる。2階を作りましょうか。2階。ちょこちょこ改良していこう。どんなになるかな。ええやん、うん、ええー、キッチができたやん。さっき丸見えやけど。改良していくね、ちょっとずつ。うわー、これでもっと行こう。持ってないから。持ったやん。大が落としたこんなん昔やったん楽しかったな。聞いて、まあ、こんなんじゃなかったけど、ダンボールだけど。ダンボール、ダンボール。ええやろ、秘密基地。あれ、飯のげんの。あれびちょびちょやん。ちょっとな、まあ、あれはちょっと簡易的な、あれやけど。まあ、あれはあれでいいな。でも、これほら、喜んでるし、いいじゃん。うん。で、まあ、どうせあそこ、設置するときにまた撤去すんねんけど。うん、
はい、おはようございます。今日はね、昨日とかもう奥さんと一緒にこういうの灯籠の元になるものをこう穴開けたら灯籠になっての材料をちょっと作ってたんですけど、まだまだね、竹をもっと切っていかないといけないんで、まあこういう状態までね作るためにもこれをちょっと切っていきます。今これ切ってどんだけできるのかわからないけど、その数見てまた竹を取りに行くか考えようかなと。まあとりあえずやっていきます。ちょっと今ね、これ竹を用意してたんですけど、もう雨が降ってね、ちょっと雲行き怪しいし、はい、おはようございます。この竹灯籠、竹明かりっていうのかな、これちょっと作っていこうかなと思ってます。この焦げの状態はどんな感じにするかは、まあいろいろ作ろうかなと思うんですけど、まあこんな状態までとりあえず全部やってしまおうかなと思います。結構あるけど、まあやっていこう。今日は天気いいし頑張ろう。お疲れ様。お疲れ様です。いやこいつともお別れしようかなと。うちの可愛いパレットちゃんが。ほんまや、これもう全然乗ってないから底代わりみたいになってるやんか。私もうこれ売ってしまって、まあ少しでも開拓費の足しになればいいかなと思うし、すごいね。11年、13年やん。13年も乗ってんの、うん、これでキャンプ行ってた。そうやでそうやで、3人でな。うん、初めてキャンプ僕らがした時これでキャンプ行ってたやん。行ってた、うん、もう気分なってんな。そうそうみんな荷物、もう子供はちっちゃなってもう山積みになってな、まあ行けるんやって言って行ってたな。そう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 、言ってたな。でもな、もうこんなな、車ってさ、ただのものやし、消耗品やけどさ、
もう10年も一緒にいるとさ、うん、なんか家族みたいな感じでさ、ね、なんか悲しいけど、うん、でももう倉庫として使ってた前と一緒やしな、うん、前の車屋と一緒やからな、一緒になってしまうし、私もこれを売ってまあなんか倉庫を買うかなんかしようかな、もうお金ないしな、うん、ほんまにこけ変えてしまってもらえないと洗車もしてもらえんと、いやー思い出。いろんなとこ行ったわ。そや。最初な、3人の時はさ、これでいろんなとこ行ってたよ。だ、う、な、ん。で子供が一人増えて、もうこれじゃキャンプ行けへんってなったから、うん、あれ買って、うん、あれでキャンプ行くようになったら、これ全然乗らへんくなってしまったよ。でもトラボー来たからな、もっと乗らへんくなったしな。そうそうそう。僕はもう今からはもう軽トラですよ。トラボー。あれで十分。私が乗れへん。うん、ドラボは私が乗れへんから。ミッション。全然仲良くなれへん。彼と。お世話になる。悲しい。頑張ってくれる。悲しいわ。キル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 って入るけど。次の人に大事にしてもらってください。まだ綺麗やしな、うん、全然走ってもないし、そうそう全然乗ってへんからもう5万ぐらい5万キロぐらい、最初4万ぐらいまではささーっと乗ったけど、そこからやな、うん、車検って2年おきやんか、うん、2年間で500キロってあったでいる？もうタクシーの方が安いやんぐらい。ほんまに。汚い汚いなってるけど、うん。年季を感じるナンバーやわ。うん、色もハゲてしまう。まあな。なんとかちょっと結構やっぱ開拓費が膨大やから。まあ私この前やな。ちょっとな。計算をしてしまってな、どぎもを抜いた、何ここの、うん、やばいで、えって、なんとかせな、そや帰るよ、余裕で帰るや、帰るよ、ちょっとなまたな、あっちのここに小屋が建ってるんやけど、ここの一角の土地をまたちょっと買うことになって、でそれでもやっぱお金いるし、なんかこんなな、もう贅沢じゃないで全然こんな。でも無駄なお金っていうのはもう極力減らしてって、もやしを食べていくっていう。ほんまや、ほんまやもう。死を舐めて生活するならねえよ。ほんまに。冗談じゃなくそうなってしまうわ。ちょっと。キャンプ場だけの収益っていうのはもう無理やん。そんな、それで開拓費をどうにかするっていうのはもう無理やね。だからやっぱりその、物販をしていこうと、うん、思うんで、またそれはね、今一生懸命作ってるんで、また、公開します。はい。では、その時はよろしくお願いいたします。さようなら。さようなら。